廃校になってしまうけれど、また仲良し側などを見て思い出を校生などに伝えていきたいです。とても寂しいです。その潮小学校は壊されちゃうけど、潮小学校の近くにある仲良し川で定期的に掃除をして並べく遊びたいです。